宇治市議会議員中村舞子。今日の30秒ニュース。今日は住宅用火災警報器について。皆さんのお宅では正しく設置されていますか？寝室や台所に設置してください。設置後は定期的に点検を。交換の目安は10年です。現在強化月間中。市役所でも展示をしています。本日もご覧いただきありがとうございました。